皆さんこんにちは、藤本穂まりです。今日はインパクトを作るところの練習をやっていきたいと思います。で、このインパクトを作って打つやつはもうバドミントンが上手くなりたいんだったら必須項目、必ずこれできないと強い球打てないので、ぜひ覚えていってください。それでは行ってみたいと思います。はい、早速やっていきたいと思います。まずこのインパクトの作り方の話は私の大先輩である片山さんから教えていただいた内容で、これはぜひね動画でやりたいということで、本当に多くの方にこれはぜひやっていただきたいなと思います。で、今回のポイントは5つあります。まず1つ目がこの腕の使い方で、2つ目が指の使い方、それで3つ目が肘の使い方で、4つ目がグリップの持ち方、そして5つ目が構え方ですね。はい、この5つをお話ししていきたいと思います。はい、じゃあまず腕の使い方からお話ししていきたいと思います。まずこれを皆さんにやってもらいたいんですけど、まず肘をこう曲げた状態で肘を固定します。で、その状態でこの腕をねじる動きをしていただきます。で、これを少し早く大きく動かしていった時に、この人差し指ですね、ここが中心となって動かせるようにしてください。これがこういう動き方になってしまうとインパクトが強く出せません。この腕のねじりですね、まずできるようにしてください。はい、この人差し指が中心で動くように動かしていきます。こういう感じですね。こういう感じです。こういう感じで動かしていきます。はい、これがまず1つ目になります。はい、で2つ目で、今度は指の動かし方になってくるんですけど、まず指をこう鳴らすような動きを意識してみてください。この指を鳴らすタイミングがインパクトにつながっていきます。で、まずこの指を鳴らす動きですね。で、この時に、中指、薬指の力、あと親指の力が必要になってくるので、これを強化していきたいと思います。で、シャトルをちょっと用意していただいて、でこの時に親指、人差し指、中指でこうつまんでいただきます。で、そのまま握りつぶすように上にこう飛ぶ方向は別にどこでもいいんですけど、こう握りつぶして上に飛ばせる力をつけていきます。こういう力です。はい、これを10回ほどやっていただきます。そしたらその後今度中指と薬指でと親指の3本指で今度同じように力を出してもらいます。握りつぶして上に飛ばす。はい、薬指とかね、力が入りにくいところなので、ここでしっかり飛ばせるようにしてください。はい、こういう力です。はい、はい、そしたら次は今度指をこう鳴らす感覚ですね。この状態がニュートラルだとしたら、一度回内させた動きからこの指をこう鳴らす動きを意識して、ここから戻しながら指を鳴らす、指を鳴らす、こういう感覚です。はい、この時にこうじゃなくて肘がこう動いてしまうんじゃなくて、このまま肘先の動きですね、ここの動きをまず鳴らせるようにしてください。はい、これが2つ目です。で、3つ目そしたら今度はですね、肘を固定していただきます。で、固定した状態で肘をこう動かしてもらうんですけど、私は以前こういう動かし方で、教えてしまったんですが、よりパワーを出すんであれば肘を固定して動かした方がより力が出るので、体のこの膝でもいいです。ここに肘を当てていただいて、こういう動きですね、こういう動き、この動きができるようにしてください。はい、壁に肘を当てて動かしてもらってもいいです。はい、
こうならないで肘を固定して動かせるようにしていきます。でその動きの中でここから先ほどのこの内側からパチンって鳴らした動きですね、はい、指パッチンのところをここでこういう感覚で動かしていきます。パッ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 、この感覚でこういうイメージですね、こういうイメージで動かせるようにしていきます。はい、これが3つ目。はい、じゃあ次4つ目いきます。はい、そしたらグリップの持ち方なんですけど、以前もねいろいろグリップ紹介したことがあると思うんですが、これも一度ぜひやってみてもらいたいんですけど、まずこのバックハンドでグリップを握るときにこの平べったいところに親指を当てて持つことが一般的だと思うんですが、この平べったいところの右側にあるこの細い斜めのところに親指が当たるようにして握っていただきます。こういう感じですね。こういう感じ。こういう持ち方からさらに指をこういうふうに動かしていきます。この手の小指の下あたりを転がすように親指と残りのこの3本指ですね、ここで動かせるようにして、ここでインパクトを作れるようにしていきます。で先ほどのこの指パッチンの動きですね、これをここで生かすようなイメージで動かせるようにしてください。でこの状態で先ほどのここから指をパチンと鳴らしたような動きを意識してスイングできるようにしていきます。はい、なのでインパクトが出せない人っていうのはこういう打ち方をしてしまってるんですね。でそうじゃなくてこういうここからパッパッと鳴らすようなイメージでインパクトを出していけるようにしていきます。でこの時手首リストスタンドはするんですけど、リストスタンドしすぎてやるんじゃなくて、少しここの手首のこの可動域も少し、うまく出しながら、動かせるようにしてほしいです。でその代わりこういう使い方にはならないで、軽くはリストスタンドした状態で触れるように意識してください。ここから指をパチンと鳴らすようなイメージで動かしていきます。パッパッパッでこの時によくあるのが、ここからこっちまで振ってしまう人多いと思うんですけど、振ってしまうんではなくて、ここからこの内旋させた状態から元に戻すぐらいのイメージです。これをこっちまで持っていくんじゃなくて、ここから元に戻す元に戻す元に戻すイメージでパッパッでインパクトを作っていきます。でこの打つ瞬間のところですね、ここは握り込みで止めるようにして振っていきます。パッパッパッ、こういう感じです。でこれが相手のスマッシュがもっと速くなってきたら、ここからパッパッパッ、もう引いたところからスタートしてパッて打つような、形で打てるようにしていきます。これが4つ目ですね。はい、で最後5つ目なんですけど、これが姿勢です。構える時にこの背中がですね、私もそうだったんですけど、こうグッてちょっとこう張っちゃうような感じで、構えてたんですね。でそうすると以前スクラッチモーションの話をしたことがあると思うんですけど、少し背中を反って構えてしまうと力が抜けた時に一回ふわって外に行きやすくなっちゃうんですね。だから背中を反ると手は外に行きやすくなるし、背中を丸めるとこの腕は内側に入りやすくなります。だからレシーブの時っていうのはこの内側から外に向けて振っていきたいので、構えてる時にこの背中、姿勢を正すんじゃなくて、少し丸めていくイメージですね。丸めていくイメージで構えて、ここから振り出せるようにしていきます。はい、さっきの動きですね。はい、こういう感覚で、この5つの動きを全部組み合わせてうまくレシーブにつなげていきたいと思います。ここからパッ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 っていう動きですね。はい、これで実際に打っていきたいと思います。はい、それでは実際に打っていきたいと思います。カメラの奥側の方からシャトルを投げていただいて、それを、レシーブしていく練習をやっていきます。
はい、それではお願いします。パパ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 。はい、当たる瞬間にここまで振るんじゃなくて、当たる瞬間ここのこういう動きですね。こういう動きです。この動きですね。ここでクックックックってこう回していく感覚ですね。これがこうじゃなくて、もっとコンパクトに振っていく。パッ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 、こういう感覚で打っていきます。もう一回お願いします。パッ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 。はい、イメージとしては相手のスマッシュに対してパッて小さくバーンってって強く打てるんであれば、その後次の準備が楽になるんですけど、これがバーンって振るとその次相手が連続で打ってきた時に次間に合わなくなったりしますので、打った瞬間にバーンって打ったらすぐ次の準備をする、バーンって打ってすぐ次の準備をするようなイメージで、小さく強く打つようなイメージでこのインパクトですね。でそのためにはこの握り込みと、手首の使い方、肘の使い方、あと構え方、グリップ、全部意識してやってもらえるといいと思います。はい、いかがでしたでしょうか。このコンパクトに打つ技術、レシーブだけじゃなくてアタックロブだったりとか、あとドライブだったりとか、このワイパードライブとかもこの指使って打ったりとか、あとハイバックとか、他のことにもたくさん応用ができます。あとフォアもそうですね。フォアのレシーブだったり、フォアのロビングだったりとか、ここのアタックだったりとか、そういうところに全部関わってくるので、この腕の技術ぜひ身につけてください。本当にこれができた方が一気にレベルが上がると思うので、ぜひ皆さん覚えてください。他の技術に関してはまた紹介できればと思うので、またこの腕の技術ぜひ覚えてください。それではまた動画やっていきたいと思います。バイバイ。